どうもー、みーつでございまーす。今回は、放送大学心理学先生への質問っていうことについて話していきまーす。僕のチャンネルなんですけども、まあこういうふうにね、放送大学について話したりとかですね、お薬の資格、登録販売者試験について解説しますとか、いろんなテーマで話していくんですけども、チャンネルの再生リストっていうところに、わかりやすく分類されてますので、よかったらチェックしてみてください。あとこのチャンネルはですね、あ、みっちゃんの話聞いて、放送大学の参考になったなとか、なんかついついね、ラジオみたいに聞いちゃうんだよねとか、そういうふうにね、言ってもらえるようなチャンネルを目指しておりますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それじゃあね、話していくんですけども、まあ僕ね、今まで放送大学の話ってかなりやってるんでね。よかったらコメント欄とかね、概要欄のところにちょっとリンクを貼っておいたりとか、あとね、再生リストの放送大学っていうところにもね、動画いっぱいあるんでね、興味あったらそっちの方も見ていただけると嬉しいんですけども、まあ、今回はね、ちょっと具体的な科目名を挙げて、僕がね、質問して、帰ってきたものについてね、ちょっと紹介していきたいと思います。ただね、まあ、僕も今までね、3科目、これに関してはちょっと単位を取って、現在ね、履修しているものがちょっと13科目あるんで、全部はね、全部の科目はちょっと質問できてないんですよ。で、まあ、ちょっとね、まあ、第1弾ということで質問についての動画を今回撮っていくので、一生懸命ね、テキストを読んで、質問できてない科目についてもね、ちょっと質問していこうと思ってるんで、まずはね、ちょっと分かってる範囲で、言っていこうと思います。で、このね、ちょっと質問のポイントっていうのがあって、今期だとね、僕4月1日末入学っていうことで、まあ、始まってるんですけどもね、授業が。ただね、僕ちょっと学費をね、納めるのがちょっとギリギリになっちゃって、教材が届いたのがね、4月1日以降にちょっとなっちゃったんですよ。で、そうするとね、単位認定試験、まあ、単位取れるかどうかっていう試験がね、7月13日から始まって、もうね、7月13日になっちゃうと、授業についてのね、質問って、もうできなくなっちゃうんですよ。だからまあ3ヶ月ちょっとぐらいですね。だからね、仕事をしながらね、この放送大学、入学してるっていう方はね、忙しくなっちゃうと、質問するね、一問も質問しないで、試験迎えちゃうとね、もう質問ってできなくなっちゃうんですよ。だから忙しい方はね、まあ、6回しかできないんですけども、どんどんね、枠を使っていくっていうのがいいんじゃないかなと思いますね。まあ、あとね、その放送大学のその学生1本でやってるっていう方は、6回しか質問できないんでね、あんまり前半の方でこう質問しまくっちゃうと、後半部分ね、質問したいなと思ってもできなくなっちゃうんで、その辺のね、方は、バランスをね、考えて、やるといいと思うんですけども、で、質問の方法はね、インターネットのその若葉っていうね、サイトから、こう質問する方法と、まあ、あとね、ちょっとインターネットない、環境ないよっていう方は、こういうね、質問表っていうのがあるんで、郵送で、やることもできると。あとね、質問の内容なんですけども、このね、心理学に関して、何でもかんでも教えてくれるっていうわけじゃなくてね、なんか例えばその、僕の悩みをね、心理学的に解決してくださいとか、まあそういうふうに言っても教えてくれるっていうわけではないのね。まああくまでも、その教材についての、質問ですね。それにまあ限るという部分なんですけども、まあちょっとね、あと具体的に科目も挙げていようと思ってるんですけど、これね、先生によって、ちょっとね、答え方だったりとか、答えてくれる範囲っていうのもね、ちょっと若干違うんじゃないかなっていうふうに思ってまして、で、放送大学ってね、この一つの科目を複数の先生がね、こう教えてるんですよ。基本的にはね。オンライン授業とかだと一人の先生っていうのもあるんだと思うんですけども、だからね、そのテキストの中のどの部分をね、質問するかによって答えてくれる先生がね、違うとか、そういうのもね、
あるんじゃないかなって思ってるんですよ。まあ、科目によってはね、まあ、どの部分質問しても、一人の先生がね、質問に答えると。まあ、そういう科目もあるかもしれないんですけども、まあ、ちょっとそういうね、特性もあるかもしれないね。ちょっと具体的に言っていくとね、この臨床心理学概論、2020年ですね、解説。で、これに関してはね、僕の質問が、もちろんね、そのテキストに載ってることに絡めて質問はしたんですけども、ちょっとね、このテキストの内容を超えるような質問でもあったんですよ。で、そういう部分に関しては、みっちゃんさんね、ご自身で、その興味のあるね、著書を読んでいただくとか、論文を読んでいただくことを、お勧めしますと。まあ、そういうような感じで、まあ、丁寧に回答が来たんですね。で、あと別の科目だと、例えばね、2020年度、解説の、認知行動療法。これに関してはちょっと2回、質問をしまして、上村先生からね、回答をいただいたんですけども、まあ、丁寧にね、お答えいただいて、僕の質問に絡めてね、最近の、ちょっとその心理学のね、心理学会の動向みたいなことも、教えてくれたと。まあ、それはね、僕の質問がそういうような部分もちょっと含めてたんで、親切に教えてくれたと。まあ、あとですね、2021年度解説の、心理学統計法、まあ、計算とか、数学的なものがあるんですけども、これに関してはね、テキストの中に、学習課題っていうのがあるんですよ。まあ、いわゆるね、練習問題みたいなもんですね。で、これ練習問題はあるんですけども、テキストの中にね、答えが載ってないんですよ。だから、ちょっとね、質問したら、清水先生がですね、ご自身のね、まあ、ホームページというかサイトに、その練習問題のね、答えを、載せているということでね、まあ、載せてはいるんですけども、ここ見てねっていう、質問のね、回答じゃなくて、みっちゃんさんのね、計算過程は合ってますよ、ということでね、教えてくれたと。まあ、もう一回ね、質問した時には、先生のページ見たんですけども、ちょっとね、計算過程が書かれてなくて、回答だけ載ってたんでね、計算過程も教えてくださいって言ったらね、私のページの方に、計算過程もね、アップしたんで見てくださいと。まあ、そういうような、メールをいただいたと。で、あとね、まあ、今ちょっと分かってる、回答が来てる、最後なんですけども、教育学校心理学。これはね、2020年度解説。こちらはですね、進藤先生という先生が、回答をね、いただきまして、僕の回答についてね、お答えいただいた、プラスね、おすすめの本。みっちゃんさんがね、こういうような考えを持ってるんだったら、あなたがもしね、読んでなければ、こういう本をね、読むと、勉強になるんじゃないですかと。まあ、そういうようなね、ことも教えていただいたので、まあ、この辺はね、ちょっと先生によってやっぱり答え方ってこう、いろいろ幅があるなっていうふうにね、感じたので、まあ、とにかくね、僕がおすすめするのは、これね、結構忙しいとね、6問のこの枠ね、これをちょっと使い切るのも難しいんじゃないかなと思ってるんですけども、まあ、せっかくね、質問の枠があるのでね、まあ、バランスを考えながらではあるんですけどね、まあ、10個質問したいっていう方もいると思うんでね、時間とこう、なんていうのかな、余裕がある方もいると思うんで、そういう方はね、早い段階で6問使い切っちゃうともったいないっていうのはあると思うんですけどね、その辺は僕は、どんどん使っていく方がね、結果的にはこう、なんていうのかな、自分の権利をね、うまく使って、吸収ね、できるんじゃないかなと、そういうふうにね、考えているというお話でございました。まだね、質問できてない科目とかね、質問してるんだけど、回答が返ってきてない科目っていうのもあるんでね、また追ってですね、第2弾も作ろうとは思ってますんで、よかったらね、また見ていただければと思います。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあねー。バイバーイ。13科目はさすがに大変です。頑張りましょう。バイバーイ。